はい、こんにちは、こんばんは。今日はですね、アラン・ホールズワースのあのシンボルマーク、何のスケールかを表すのにアラン・ホールズワースだけが、使った、マーク、シンボルマークを分析したいと思います。はい、お待ちかねって感じですかね。はい、これね、僕やるつもり全然なかったんですけれども、ちょっとやる理由ができてしまったので、やろうかなと思います。はい、っていうのもね、なんでやるつもりなかったっていうかというと、まあアラン・ホールズワース自身がですね、自身の教則ビデオで、自分が使っているスケールこんなんですよっていう説明のところにアラン・ホールズワース自身がシンボルマークを書いてたんですね。だからそれ見たら、あ、このスケールはこのシンボルマーク使うんだなっていうのは誰でも分かることなんですよね。っていうの と、それをさらに、まあ、分かりやすく説明してる、 YouTube で説明してる方が海外の、ね、方で、2人ぐらいいらっしゃったのでですね、まあ、あえて僕がやる必要はないかなと思って、やってなかったんですね。はい、うん、ところがですね、この間ですね、質問されまして、あの分析されして YouTube に公開している方が、まあ、教則本も出されて、アランのコードの教則本も出されているぐらいアランの分析されている方なんですけど、その人から、質問が来まして、僕のアラン・ホールズワースレッスン5のアルバムのソロは即興か否かっていう動画ですね。そこでですね、サン・マルコスっていう曲の分析してるんですけど、そこで、ホールトーンスケールが出てくるんですね。アラン・ホールズワースはホールトーンスケールを使ってるんですね。でもホールトーンスケールのシンボルマークはアランは公開してないんです。だから僕はまあ便宜的に、僕なら広角っていう感じで、僕が勝手に考えたやつを書いてさらっと説明してたんですけど、まあ、それが気になったようで、質問が来まして、そのシンボルマークは、どこから見つけてきたのか、なぜそのシンボルマークになるっていうのが分かったのかっていう質問が来たので、まあね、僕は答えたんですね。でもその人だけに答えて、この動画出さないのもちょっとおかしいかなと、もうどうせ答えたんなら、もう動画で出そうかなと思いまして、今撮っております。はい。ということでですね、今日は、まあ、ちょっとしたシンボルマークの分析、まあ、アランの教則ビデオでもうすでに言ってることとか他の方が言ってること自体はですね、あんまり触れずに、僕独自の分析の方をちょっとまあクローズアップして、説明したいな、できるだけそういうふうにしたいなと思っております。まあ、あとはそれ例の、ホールトンスケール、僕が勝手に考えたホールトンスケールのシンボルマークについてもちょっと説明したいと思います。アランの教則ビデオで出てきたシンボルマーク、ちょっと軽くパーッと書いていきましょうか。まあこんな感じですかね。めちゃくちゃ汚くてごめんなさい。まあこんな感じでですね、アランの教則ビデオでこういう風なシンボルマークが出てきました。もうこれね、全部覚えようと思ったら、もう一旦、急に覚えようと思ったらわけわからんなるんですね。一旦これ忘れてください。これはもっと簡単に考えたいと思いますね。アランのシンボルマーク、組み合わせたり、まあ、数字をつけたりしたら何もでも拡張できるんですけど、基本的には、これ、こう、これだけ分かってれば全部のスケールほとんど理解できるようになります。はい、これどういうことかというと、ちょっと軽くちょっと分けてみましょうかね。
構ありまして、これがね、7音によるスケールですね。まあドレミファソラシドとかドリアンとかモードはもう7音このシンボルマークで説明つきますね。でこちらが8ノートスケールですね。でこっちがこのわけわからんやつね。これがですね、シンメトリカルスケール、シンメトリカルスケール、左右対称みたいなスケールですね。こんだけ分かっておけば、セブンノートスケール、エイトノートスケール、シンメトリックスケール、こんだけ分かっておけば、もう大体覚えてなくてもこういうスケールだなっていうのが分かるようになります。はい。でですね、まあまあこれにしましょうか。それではね、まず X、 これについてちょっとやりましょうかね。アランは、このようになって、これはね、まあ、アランはドリアンスケールと言ってますね。ドリアンスケール、D ドリアンスケールにこのバッツを使ってる。これを、まあ、どういうことかというとですね、こうですね。わかります?これど、これ普通に、C、D、ド、レ、ミ、ファ、ソ、ラ、ドシ、ドシ、ラ、ソ。インターバル書いてるんですけどね。ちょっと、こう書けばいいかな。はい。こういうふうに、まあ1オクターブ以上書いちゃいましたけれども、こういうふうにな、ドレミファソラシドは、ドから言ったら、前、前、半、前、前、前、半っていうふうになってるんですけど、これ、左右対称のこの中心が D なんですよね。はい。これ、右と左が左右対称ですね。で、まあ、中心っていうマークは大体ですね、このように書きますよね。ここが中心ですよっていうのが、このシンボルマークですね。っていうふうに勝手に分析しております。はい。まあ、これは、アランはそんなふうに、説明してないんでどうかわからないですけれども、まあ、この、ドレミファソラシドを、一番トナリティがしっかりしているのが D、 前半前前っていうのはこっちにも前半前前ってなってる。だからまあこれは D のドリアンを、まあ、X で表してるけれども、 D のドリアンだけを表してるわけじゃなくて、C のアイオニアンとか、E のフリジアン、ミクソリディアン、ミクソリディアン、リディアン、エオリアンとか、ロクリアン、もう全部をひっくるめて、このスケール自体のこのバランスを D をセンターに持ってこようということで、DX というスケールにしたので、まあこれは結局ですね、厳密に言うとドリアンではないですね。これ全部、モード全部含めてる。そういうふうな意味合いがあるそうですね。ただこのバツの由来は今、僕が勝手に、考えた中心っていう意味のね、バツ。地図でもここっていうとこにバツついてますよね。あれです。あれが中心ですよっていうバツかなと、はい、思っております。うん。これが7音スケールね。はい。で、まあ、アランが説明していることはもうサクッといきますよ。で、これにこうなってるんですね。これはメロディックマイナーですね。メロディックマイナーですね。はい。それだけのことです。まあ、メロディックマイナーが分かってたら、こうしたら、ハーモニックマイナーになるとか、なんとでもなるんですよね。こう
そういうスケールにしてみたりとか、まあ、何とでもなりますね。はい。まあ、これはですね、アランも説明してるし、他の方も説明してるんで、まあいいでしょう、これね。じゃあ、ですね、8ノートスケールについて説明しましょうか。8ノートスケール、例えば、これはおかしいな。例えば、こういう風になってたら、どんなスケールかっていうのをもし忘れた場合でも、導くことができますんで、ご説明します。8ノートっていうのは、リズムが、まあ、このようなリズム、これを、まあ、順番に弾いたときに、強拍がすべて、コードトーンになるように、便利なスケールなんですね。だからこれ8つあるんですね。 1,2,3,4,5,6,7,8 1,2,3,4,5,6,7,8 っていう風になってるんですね。だから、この奇数の部分をコードトーンになるように並べてあげれば、8ノートが完成する。こういう風に考えてもらえば簡単に発見することができます。奇数の部分ね。そうすると、まあ、普通に、Cメジャースケールをまず書きましょう。だから、これで、1,2,3,4,5,6,7、Cメジャースケールが完成したわけですね。で、コードトーンが1,3,5、これ確定です。1,3,5、これ確定です。で、選択肢としてはこれを C メジャーセブンスにするのか C6 なのかどっちかなんですよね。はい。じゃあこれでちょっと順番にやってみましょうかね。 C メジャーセブンスだったらこういうコード等になればいいんですね。だから、奇数偶数、強迫にしようかな。強弱どういう風に言おうかな。コード、ノンコード、コード、ノンコード、コード、ノンコード、コードってやれば、ぴったり、奇数にコードが来るんですが、ここも次半音で、コードいっちゃうんで、ここの半音の部分に付け足すことはできないんで、7音スケールでこれもう完了してしまうんで、8音スケールにはできないということで、メジャーセブンスではないっていうことなんで、6で考えないといけないということですね。だから、コード、ノンコード、コード、ノンコード、コード、ノンコード、コード、ここに追加しないといけないっていうことなんですよ。ここですね。追加しちゃいましょう。こうですね。もう一回確認しましょうか。コード、ノンコード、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 コード。これで、ハーモニックリズムといいますか、順番に弾いただけでコードトーンを強迫で感じることができるようになる。はい、これでもう、どんなスケールか忘れてしまったとしても、導くことができます。こんな感じ。簡単でしょ。こんな感じで導けば、まあ、ジャズスケールというか8ノートスケールは全部導けるんで、8ノートスケールはここで本当は終わっときたいけど、もう一個ぐらい行った方がいいかな。行きましょうか。ドリアンと8ノートスケール。ドリアンを8ノートにすると何かが足りない。まずドリアンを書きますよね。こうですね。これで、ディドリアン。レミファソラシド7音スケールができまして、これに、
何かを足して、脅迫が、まあ、奇数が、コード等になればいいということで、まあ、普通に考えたら Dm7 になるように考えたらいいかな、まあ、1,3,5,7、はい、もしこれでダメだったらまたちょっと Dm6 とか考えてみましょうね。だから、コードノンコードコードノンコードコードノンコードコードバッチリいけた。ノンコードコードここですよ。ノンコードのところここをここかここですね。これで完成ですね。このスケールのどんなスケールやっけ覚えてないわってなったとしてもこうやって導いたらこういうことねっていうことです。簡単でしょ。簡単めっちゃ簡単ですよ、うん、8音スケールもこれで終わりたいけどもう一個ぐらいやりましょうか。こうしましょうか。メロディックマイナーの8音スケール、これいきましょう。このオクターブね。でこれ、メロディックマイナーがこういう形ですね。回ってますよね。1,2,3,4,5,6,7。そうそう、こうなってますね。で、これを8音スケールにしないといけない。でメロディックマイナーの時の4和音にするとき、まあこれは間違いないね。1,3,5 は間違いない。A マイナーなんで。はい。4和音の時のこういくのか、まあ、これがもしダメだったらマイナー6で考えたらいいんでいきましょう。コードノンコードコードノンコードコードノンコードコード、あ、いけたっぽいけど、そうすると追加するとこがないですよね。コードノンコードコードノンコードコードノンコードコード半音だからこう追加できないっていうことで、これダメですね。これダメっていうことはこっちか、こういうことですよね。 Am6 にしないといけないということなんで、Am6 で考えましょうか。コードノンコードコードノンコードコードノンコードコード、ここです。ここに、こうですね。ここに必要だっていうことですね。そうすれば確認で普通にこの順番に弾いても脅迫弱迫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 脅迫 Am6 のコードトーンが、脅迫に来て、スケールを弾いただけでコード感が出る、演出できるっていうようなスケールの作り方でこのスケールを導くことができますね。まだアランが提示してたやつあと、なんかこういうこんなのもありましたけど、これも同じようにやればあのできますんでやってみてください。はい、お待ちかね、ついにですねシンメトリカルスケールをやりたいと思いますね。実はですね、僕はですね、まあこれ全部 C にしようかな。ホールトーンスケール、このようにC丸、このようにしてたんですね、ホールトーンスケール。はい、これは僕が勝手に作った。ちょっと丸でかすぎたかな、これ。まあまあ、こんなもんですかね。これホールトーンスケール、僕は勝手に考えてやってたんですけれども、これは適当ではなくて、実は根拠がありますということで、
本当に空想の世界でアランが使ってたかどうかわからないけど、こう使ってたんじゃないかと僕が勝手に考えたやつですね。これなぜかというとですね、まず、シンメトリックスケールがもう一つありまして、これディミニッシュです。これはディミニッシュの half-whole ディミニッシュですね。これはい、でこういうやつ、これがまあメシアンスケールですかね。メシアンスケールかトリプルオーギュメント、トリプルオーギュメントスケールですね。まあこういう風になってるんですね。見てください、綺麗に丸が321ってなってるでしょいやいや、それだけじゃないですよ、ごめんなさい。それももちろんそうなんですけど、それだけじゃないですよ。もうちょっとちゃんと説明しますから、ちょっと待ってくださいよ。トリプルオーギュメントスケールっていうのはですね、まあメシアンナンバー3かな、スケールはですね、まあアランはマイナーで見てるって言ってたんで、Cマイナーで見てるんですけど、まあ、メジャーにもなり得るものなんですけど、こういうスケールなんですね。で、ディミニッシュスケールっていうのは本来は、本来はこのようなスケールですね。で、ホールトンスケールっていうのはこういうふうな並びになってますね。うん、こうか。まあこれもこういう感じですね。まあこういう感じなんですね。はい。で、こういう感じなんですけど、アランの場合はこれのディミニッシュスケールはこ半ハーフホールなんで、こっから見てるんで、うん、もうちょっとね分かりやすくなるように僕なりに書き換えますんで、ちょっと待ってくださいね。何が言いたいかというと、スタート地点を変えて、あ、もう分かった人いてるんじゃないですか、もう分かった人いてるんじゃないですか。そうなんです、これ、これを図形に使ってるんですね。そしてディミニッシュはこれ、これをシンボルマークに使ってます。ということはですよ、ホールトンスケールこうなるじゃないですか、わかりますかということでですね、このシンボルマーク、あ、これですね、僕が勝手に考えたんですけど、合ってると思いませんか。はい、はい、こういう根拠がありまして、これだけもうほぼこれだけでも十分説明がつくと思うんですが、がね、ちょっともうちょっと説明、もうちょっとだけいきますね。はい、ここまで教えたんですよ、聞かれたんで、まあ、こういうふうに考えましたっていうふうに、ああバグってるな、ここまで教えたんですけど、まあ、ここでこれだけ教えたら、まあ、十分説明つくと思うんでいいんですが、もうちょっといきましょうか。例えばさっきのね、これちょっと大きいと思いません？
でもねこれこうやっちゃうと一般的なシンボルマークのディミニッシュになっちゃうんですよね。はい、こうやっちゃうとマイナス7こうなりますかね、なっちゃうんでちょっと大きめに書いてますね。この程度で、僕は書いてます、はい、ディミニッシュの一般のディミニッシュと見分けがつくようにって言いましたが、それも実は半分本当で、本当の真実の意味はそうではなくて、別に理由があります、ね、何かこれありましたよね、ディードリアンで僕が考えたホルトンね、これでこうなるんです。この丸ここのメロディックマイナーのあの丸それなんです、僕が思ってるのは言ってるのはね。だからそのサイズで書いてます、なんじゃそれ。はい、ピンときた人はもう来たし、来てない人は来てないですが、うん、D のメロディックマイナー書きましょうか。またD のメロディックマイナーですが、うん、ちなみにまあいいか、それは混乱するから説明せんとこかね。はい、僕が言いたいのはここここだけ見たらホールトーンスケールなんですよね、ほぼほとんどホールトーンスケールですね。だからメロディックマイナーってほとんどホールトーンスケールなんですよね。うん、で僕はあのアランがこのようにこの丸はホールトーンスケールで見てるんじゃないかっていうのにはもう一つ根拠がありまして、結構アランの採風して分析して分かったことなんですけれど、メロディックマイナーが来た時にアランはフレーズのネタとしてこのメロディックマイナーの中のホールトーン部分だけを、使ってですねフレージングすることが多々あるんですね。あえてここだけを使ってこの、D と E のこの2音これを弾かずにここだけあたかもホールトーンスケールかのようにメロディックマイナーを弾く、それよくあるんですね。ということで、アランはこのメロディックマイナーのことを中からその中にホールトーンがこんだけ含まれてるっていうことをすごく意識してたんで、うん、だからこのメロディックマイナーのに使われてるこの丸はホールトーンのスケールの丸と僕は分析したわけなんですね。どうでしょう結構自信ありますけれども、わからないです。真実はもうアランも他界されてますし、ホールトーンスケールらしきシンボルマークまだ見たことない、もう見れないかもしれないけど、で、うん、僕は架空のアランのシンボルマークになっちゃいますけれども、うん、これがそうじゃないかと思うわけですね。はい、まあ間違ってたらごめんなさいでも僕は結構自信あるんですけれども、この説明だいぶ長くなってしまいましたが、こういう分析いかがだったでしょうか。他にもねいろんなスケールあるんですけれども、今日ご説明した、シンボルマークを駆使してね、使い込んでいけば何のスケールでも表現できると思うんですね。例えばこうですよね、こうしたら D のハーモニックマイナースケールですしね、
こうしたら、あれかな、まあ、一般的にはいわゆるハーモニックメジャースケールかなみたいな感じでですね、結構何でもいけます。簡単ですよね。こうやって考えたら結構簡単ですね。アランのシンボルマーク分かりやすいです。使いやすいですね。僕もライブの時にギターソロがある時はこういう記号を流用させていただいております。じゃあ全く一緒にしてるわけじゃなくて、僕も僕なりの解釈というかシンボルマーク別に持ってますんで、こういうのをアランのシンボルマークと僕だけのシンボルマークを、合体させて、書いてます。はい、たまにね、バンド一緒にライブやってる時に他の奏者、例えばサックス奏者とかね、結構ギターとサックス前フロントで並んだりするんで、譜面をこう置いてると覗かれることがあって、何これみたいなんで、びっくりされることもあるんですけれどもね、知りませんよ。実際どうかわからないですけどね。まあ、質問されたことに対して、お答えしたので、皆さんにも共有しようと思って、まあ、撮りましたね。はい、楽しんでいただけたら嬉しいですね。ほんで、例のね、トランストレムレプリカ制作プロジェクトも頑張ってやってますんでね。今はここのコマの部分とこの弦を引っ掛ける部分ですね、なんか弦が接触する部分に、関して別の素材で作って音色等を実験しようと思ってるところです。ちょっと反射してしまって難しいけどね、こういうか感じ、こういう感じですね。はい、これ今やってますんでね、またまた動画に撮ろうと思うようなことがありましたらね、動画にして、またやりたいと思います。はい、何言ってるか分からないな。今日もね、深夜に撮ってるんで、眠たくてもう頭ぼーっとしてるんで、今日はこれぐらいにして終わりたいと思います。それではまた。バイ。